めんどくさ。もう俺いい加減指それ食べな。クッキーもらえな。クッキーあげようか。これかな。はい。ねね、そうだよ、絶対。押すなよ、押すなよ、押すなよ。ルルルってなったとこ。
ょっと傷ついてるもん。あ、お前。扇風機にマシュマロつけないで、ちょっと。多分ね、後でちょっと扇風機、プロペラの先端に、マシュマロがね、だって、こんななってんだもん。あ、くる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 、ほら、見て見て。白子。最高、それ理想的な色、もういいんじゃない？住所聞かれるから、ちょっと練習。俺どこの住所忘れちゃったな。こっち交番？すみません。コテージの受付ってここですかね？はい。入ってきた時に見えたかと思う。はい。今3人ほどでこうぐるっと回り込む形で入っていただいて、はい。まあご不明点ありましたら管理棟で、あ、はい、わかりました。はい、ありがとうございます。こちらでお待ちください。あー、すみません。ありがとうございます。どうも。よっしゃ、行くぞ。ありがとうございます。住所とか聞かれへんかったな。こっちやで、こっち。こっちから。見ていくよ。さっき氷の上乗った？氷の上乗らへんかった。いけるかな。いくよ。あ、全然届かなかった。恥ずかしい。おお、惜しい。来い。じゃあお前ら下でしてないですか？じゃあ上じゃ。可愛いおさんかと思った。ごめんね、ごめんね、ごめんね、ごめんね。ごめんね。
した。はい、このままちょっともいいですか。七味も。皆さんお疲れ様でした。はーい、乾杯。いただきます。あ、美味しい。はい、乾杯。飲めるぞ。はい。じゃあまず、あ、ごめん、俺ちょっと。そうだね。次です。お酒いただきます。酒飲みのDNA。じゃあおかれ。あ、それがいい。カレーだよ。闇だよねっていうか、翔くんが一番だし、スプーンちょうだい、スプーンちょうだい。だって翔くん食べたことないらしいからギフト送ってやるって。やっぱり皿洗えない大変なことがあるなって。もうなんかさ、絶対の試合になってる。完全にバカにしてる。いや、いいんだよ、いいんだよ。いいんだよ、翔くんはそういう人だって知ってるから。食べたことないんじゃないの？だけやるよお前。あれですよ。バナナ。ここバナナ。どこ見ても。ちょっと私もちょっと待って。